はいどうも皆さんこんばんは。 BC スウェルワイドリッツ部門 ADC 担当のビビロエルことフミヤッチョです。本日はゲストに来ていただいてます、この方です。はい、ビビのサポーターとしているビビマーシーです。こんにちは。はい、ビビへビビマーシーさんに来ていただきましたというところで、はい、今日は一緒にワイドリッツパッチノート 3.3 を解説していきたいと思います。でこのパッチノート 3.3 なんですけれども、めちゃくちゃボリュームが満点となっておりますので、少し駆け足で参らせていただきます。クソ長い、今回クソ長いんで本当にマジ多い変更。はい、じゃあもう早速見ていきたいと思います。はい、どんどん行きましょう、どんどん行きましょう。ここは、はい、ありがとうございます。ありがとうございますで、ランダムミット達成状況コースというのがありましたので、皆さんランダムミットプレイしましょう。頑張りましょう、頑張りましょう。ということで、あと操作方法というところでですね、新しくボタンを押した時の設定というのがね、あのサムナースペルですねが早く発動するための設定が追加されました。で、まあ基本的にこう方向指定対象指定を必要としないスキルなので、特にオンでもいいんじゃないかなと思ってます。ただ押し間違いに注意しましょう、注意しましょう。あと一応もうデフォルト設定ではオンになってるので、気になった方はオフにしてみてください。はい、次行きましょう。はい、でエレメンタルリフト追加されます、楽しいです。エルダー最強、エルダー最強、クラウドなくなりました。いや、ドラゴンを2体取ると最強です。はい、ジュジー、ウェルプレイ、はい、レッツゴー。でランクのアップデートというところでですね、ソロ級限定ランクというものが追加されます。なんと、はい、ソロ級限定、なんとなんとソロ級限定ね、ランクに関してはですね、今までのランクシステムとちょっと変わりまして、レジェンダリー級というのがね、こうあれですね、ありますね。もうダイヤモンドとか別物とか、ウォーリア、コマンダ、ガーディア、バンキッシャー、イモータル、レジェンド、レジェンド、リーグオブレジェンド、最高。レジェンド。あとここ触れるの忘れてた。あとランクがなんか変わるんだよね、これ。はい。なんか今までのエメラルドみたいになるんだよね、チャレンジャーまで。はい。うん、なんでちょっとね、まあこれもね、ランクリセットされたらちょっと楽しみにしてみましょう。一緒にチャレンジャーとレジェンド目指さないか。目指さないか。ありがとうございます。次行きましょう。はい、でワイルドパスは買いましょう。はい、でイベント来ます、スターガーディアン来ますと、最高、カリとか来ます、最高、ナイス。いはい、チャンピオンのバランス調整いきたいと思います。ここからが本番みたいなとこありますね。本番ですよ、皆さんが知りたいところはここですよ。行きますよ。まずアーリー、はい、アーリーのリワークです。はい、でなんか今までは今までと変わった点で言いますと、まあ、ウルトが、ちょっともうちょっと使えるようになるよっていうのが一番わかりやすい説明かなと。そうですね。そう。で、まあ、この辺もね、まあ、ちゃんと見ますと、ね、これも、これが、そうなりますよと。で、まあ、パッシブがキラーアシストのやったんで、うん、今までみたいに、レーニングの段階で回復することがなくなったんで、レーニング、ちょっとダフかなと。そうですね。思いますね。でまあ、ここの代わりはちょっとよくわかんないのと、あとチャームでダメージが増えませんというのが大事ですかね。あとこう一番大事なのはこのスピリットラッシュとなってまして、まあウルトを使っている時に相手からキルアシストを取ると、このスピリットラッシュのチャージ今まで3回だったのがもう何回か使えるようになりますよってやつですね。まあ、めっちゃブリンクできるってことですね。うん、だからまあとりあえず3キル取ったらもう6回使えるし、でそのね、また3台3回までチャージ可能ということなんで、最大だから全部で8回ブリンクできるのかなと思います。めっちゃ強いそこは。うん、でこのリワークが入ってからね、PC 版のリーグオブレジェンドではあれ使われるようになったので、そうだから今回もまた結構強くなったんじゃないかなと個人的には思ってます。バ、ね、はい、フということで次行きましょう。バフ入りました。はい、じゃあアニー見ていきます。でアニーはまあ大して変わらんす、変わらん、なんかちょっと柔らかくなったけど1スキ使いやすくなったって書いてあるんですけど、まあ、結局ウルトから入ってどんどんどんで倒せるかどうかが一番大事なキャラクターなので、ダメージに関しては変わってないんで変わらんす。うん、あんまり変わりません。一応1スキルが当てやすくなりました。はい、以上以上。はい、ダイアナですね。ダイアナはちょっと強すぎたのでナーフということなんですけれども、まあ、3スキルの基本ダメージが下がったとてみたいな、うん、もうそれだけ、それ以上それ以下でもない、うん、それあんまり変わりません。皆さん使える人は使いましょう。はい、次ドクターメンド、ムンド結構変わりましたね。そうですね、これは結構本当に変わった、うん、ムンドがいたらとりあえず阻害爪っていうのは皆さん教わってたと思うんですけど、それが使えなくなりますと。そうですね、いうところで回復じゃなくて HP が増えるようになりました。もう体力って扱いなんで、モータルリマインダーとかの阻害がもう、うん、意味ないと、もう体力がモリって増えるっていう。そうですね、なんでまあ結構ミリになったタイミングでモリっと増えるんで、まあちょっとムンドと戦うときは気をつけましょうぐらいですね。まあ結局ベンチじゃないですかね、こいつは。まあまだベンチそうです。はい、次ガリオ。
でガリオ強くなりましたね。これいいですね。俺ガリオめっちゃ得意なんで嬉しいですねこれ。うん、やっぱね、WJC でも大活躍のビビマーシーさん、ガリオといえばね、皆さんも記憶新しいかと思いますけれども、こいつは強くなりました。まあ、ちょっと硬くなってデュランダの守りが、まあ、チャージの移動速度低下量が増えたって書いて、あ、減ったって書いてあるんですけど、まあ、結局ねちょっとディランダの守りのチャージがね結構ネックになってたんで。そんなこと言わないの。まだちょっとね他のキャラとかにはちょっと勝ってないかなとは個人的には思います。俺も思います。で、あとジャックスもこれ結構大きな変更ですね。ミニリバークみたいなもんですねこれ。あ、だいぶ変わりましたね本当に。なんか基礎ステータスとかスキルのあれは上がったんですけど、結構ジャックスの一番大事なところって、まあ、殴り合いとかの、エースの速さどこだったと思うんですけど、それがナーフされました。そうね、ちょっと見ていきますと、既存ステータスがまず攻撃力6上がってますと。これはまあ結構大きい。6はね本当に大きいんで、やっぱもう250円分の価値上がったということなんで、割と大きいです。で、あとこのアサルトスタック1スキルですね。1スキル、違うわ、パシュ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 、エースが速くなるやつがこうモンスターに発動しなくなった、発動しないようになったのが一番大きいかなと。そうですね、やっぱこうね、ドラゴンとか先触りしてて、でその反転とかのタイミングがすごいジャックスって強かったんですけど、これがまあちょっとね、スタッカーたまらなかったね。ここはちょっと大きいのかなとは個人的には。で、まあスタック数の攻撃速度増加は、まあ、トータルはそんなに変わらないかなと。うん、そうだと思います。っていうところで、まあ、5スタックなんでね、まあ、割と殴れるとはゆえ、まあ、ちょっとここの調整は大きいんじゃないかなと。ただただただその代わりに、ただただその代わりといってはなんですけれど も全部バフ、ここから1スキ2スキ3スキバフですと。いや、でしかもこの序中盤のやっぱカウンターストライク E スキル3スキルですね。で結構すごい大事なスキルだったんですけど、それ短くなったっていうのは大きいのかなと思います。で、まあ、ただ一応このアサルトスタックのナーフにより、多分なんですけど、ジャングルのファームが遅くなるんで、まあ、ちょっと検証できてないのであれですけれども、それによってどれだけ変わるかっていうのはちょっと今後検証の結果ね。そうですね、化け物になるポテンシャルはある気がする。シンプルにね、1スキルから2スキルでドンで痛かったからそこは変わってないんで、そこはなんかむしろバフされてるから、集団戦のパフォーマンス力がどうなったかっていうのはちょっと今後ね使ったりしてるのを見て考えていきたいと思います。はい、次行きましょう。はい、ジンです。ジンはまあアザスぐらいです。でもバフですね、ただのジンらしいバフですね。はい、使う人からしたら嬉しいけど、使わん人からしたら変わらんってやつです。で別にもともとそんなに強いキャラでもな、あ、チャンピオンでもなかったんで、まあ普通ぐらいになったかなぐらいの。まあこのハゼクルー果実とかはね、こう連戦のハラスにおいてやっぱ結構大事なスキルなんで、まあ、これはいいかなと。1スキルですね、まあ、これは良いかなっていうところと、あとこれもレオナとかと合わせた時により CC 時間が長くなりますので、まあ良いかなと。で、使う人にとっては嬉しいバフだと思います。はい、はい、次カルマ見ていきます。まあ、カルマもこれまあちょっとナーフされてますけど、まあ大して変わらんかなと。結局1スキルのダメージとか下がってないんで、あれクソ痛えから、そう、やっぱルーデンコ入ったタイミングの震源1スキルが痛すぎるんで。でマナコスト上がったって言っても、もともと別に苦しいチャンピオンじゃなかったんで、やっぱこう他のキャラ AP 系のキャラでいうとラックスとかがまあ似てるキャラかなっていう部分あるんですけど、まあ、あまりにもカルマはその中でもマナコストが簡単、そう他の2キャラに比べてもっていうところで、深淵が10上がったとって変わらないと思います。結局この3スキのバリアもまあ別に移動速度があるのも強いし、ね、これもそんなに変わらないかなと思います。そこじゃないんじゃね、はい、じゃ強さは、そう強さはそこじゃない。じゃあ次、はいはい、レオナですね。レオナもまあバフですと、まあ、いうところなんですけど、まあこれもまあ使う、何回伸びるんだろうね、何回伸びんねんというところで、来年の春にはゼニスブレードが250になります。よろしくお願いいたします。ソーラーフレア500になります。レクサスからレクサスまで届きます。打てますというところで、まあ使う人には嬉しいバフです。ありがとうございます。ありがとうございます。でラックス、これバフなんですよね、これ意外なところで。まあただサポートして使いたそうにしてるけど、サポーだとやっぱベンチのまま説が俺の中であって、そう、ね、普通に APC で、ね、APC ラックスのバフじゃないっていう。APC ラックスのバフ、まあ一応、まあ、サポでもね使うときはちょっとバフ協力しときましたよっていうけど、結局
タンスキとかのダメージを下げないと APC で出るんで、 APC なんじゃないかなっていう、はい、うん、世界大会で結構活躍してたからね、ナーフされるかなと思ったんですけど、まあこれを機にラックス始める方はせっかくなんでやってみてください。そうですね、はい、うん、でノージャスバフ嬉しいです。ナイスです、ナイスです。そうですね、ただまあもともとちょっと強かったんで、うん、まあ、大丈夫、バフして大丈夫かなっていう心配はあるんですけど、うん、ね、それはちょっと大暴れする可能性、今だとやっぱね、ノーチラスとパイクが一緒に追加されて、うん、でパイクはちょっと微妙かった、うん、まあもう後々ね、うん、そうっていうところもあって、であとまあスレッシュと戦う、まあ、結構スレッシュが今強いキャラだと思うんですけど、まあ、そこと戦う時にノーチラスどっちが強いかっていうのが結構まあ本当にうーんって感じだったんですけど、まあ、それがねこういいイブになるんじゃないかなと個人的には思いますと。これは強キャラね、入りそうですね、うん、であとはサミーラっていうキャラが追加されまして、ノーチラスとめちゃくちゃ相性がいいキャラクターになってますので、ノーチラスがバフされるっていうのはその嬉しいかなと思います。そうですね、サミーラで何回ペンタ取ったんですか、うん、まあまだロール37レベルなんですけど、すでに4回取ってます。ありがとうございます。次行きましょう。ありがとうございます。であとね、あとミッドでもねこれ使えってことなのかな、これモンスターに対するなんかね、ジャングルクリア速度をより有効なものにしますって書いてあるよね。ジャングルはクリアせんからね。お前ジャンスマイト持たせようとしてる説あるよ、これある、これノーチラスに。まあでも使うとしてもミッドじゃない。なんかね、まあ、記憶にも皆さん新しいと思いますけど、2019年 MSI FPX ドゥインビー選手がねミッドノーチラス決勝3回使いましたのでね、ノーチラス見れるかというところで、はい、ありがとうございます。でナサスナーフですね。そうですね、なんかね最近ね、なんかねっていうか、あっていうかなんだけど、そのナサスってみんな使わないと思うんですよあんまり。はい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 、っていうところで、OTB とかがよく使ってたと思ってて。あー確かに、うん、でその OTB は結構もうね序盤から勝っちゃうのよナサスで。そうね、うん、で、あ、しかも今だと前回のパッチとかでアイスボーンガントレットがバフされて、はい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 、でその積んだタイミングのナサスがちょっと強すぎたのもあって、はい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 、勝率が多分上がってたのかな、それで。そうですね、このなんか、うん、ナーフの感じを見てもセナサスとかそういう AP ナサスのナーフじゃなくて、うん、トップのナサスのナーフだと思うんで、う多分それでナーフされたのかなというところで、まあより序盤がきつくなったということで、まあね、皆さん頑張ってくださいナサス。そうね、スタックもために低くなってるからね、これで結局、うん、そうだね、確かに、まあ、頑張ってみてください。はい、はい、パイクです。まあね、僕は12連敗してるんで、はい、まあ、バフは当たり前かなって、うん、そうですね、まあ思ってますけどね、僕はうまく使えても勝てないのであればバフするしかないというところで、まあどうなんだろうっていうのはね個人的にあるんですよね、このバフ。はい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 、どうすかこれ、強くなりましたこれで。でもやっぱりパイクはアサシンというか、うん、まあ、うん、敵を倒すのが仕事のサポートなんで、まあ、バフの仕方的にはやっぱりダメージを上げてるって正しいかなと、うん、まあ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 、そうね、これでね、やっぱなんかね、お、キャリーしてんなパイクと思ってもダメージ出ないみたいなことがあったんで、ただここを修正できると嬉しいなと。ただ結局こいつがサポートにいると光線全体のバランスっていうのは悪くなるんで、でまあミッドとかポップで使ってもまあ結構いびつになるんで、まあまあベンチ候補まあベンチ候補ではあります。あります。まあ、一応1スキとね3スキのダメージが増加したっていうのと、3スキの方でですね、物理防御貫通範囲率、スタン効果時間がそれで長くなるっていうのが 1.5% になってますので、だいたいパイクね、まあ、3コアぐらいで貫通率っていうのが40ぐらいあるので、そうで、だいたい 0.2 秒ぐらい伸びるかなっていうところです。はい、はい、ありがとうございます。まあ、その頃にはマーキリ積まれてるんであんまりけど、なんとは言いません。はい、だだだだ、リベン行きましょう。はい、リベン行きましょう。リベンは序盤バフされたけど後半弱くなったのかなと個人的には思います。そうですね、シールド量が上がってるってことは、うん、だからそのシールド量、あ、シールドスキル3スキルを回せるようになったら、うん、当然そっち硬くなるんで、え、あれ逆か、シールド量がまあ今回下がってるんで、うん、だからそうそうそう、だから序盤の殴り合いはちょっと強くなった、1レベル2レベル3レベルとか。ありがとうございます、フォロー。
ありがとうございます。はい、強くなったんですけど、なその時間帯とかって多分サンスキって1回しか回さないと思うんですよ基本的に。あ、そうです。はい、その通りでございます。はい。はいはい、に対して40上がってるんでちょっと強くなったかなと。はい、誰が痛かったです。はい。はい。まあ、ただね、やっぱ中盤終盤となってきますとこのねサンスキっていうのどんどん回して戦いますから。それそういうことです。はい、そういうことです。はい、ちょっと弱くなったかなと。はい、そういうことです。思います。はい、そういうことでありがとうございます。はい。次行きましょう。はい、次行きましょう。はい、じゃあ瀬戸見ていきますか。はい、シンプルにバフですね、はい、どっちも。シンプルにバフですと。まあ結構ね、今サポートで使われることが多くなってきたかなっていうところで。そうですね、サポートで強い、うん、まあ、この範囲、うん、だからまあこれでトップとかで運用されればいいんじゃないかなとは思いますけど。でも結局こういうなんかシンプルなバフをしちゃうと結局サポートで使われるっていう、はい、サポートになると思います皆さん。はい、じゃあ次いきますか。次行きましょう。次ね、ちょっとなかなか難しそうな、うん、面白いこれはね、ちょっと大暴れする可能性もあるんじゃないかとね、噂の、はい、シバーナさんがバフされ、バフなのかなこれ。あの一つだけいいですか。うん、あのこれめっちゃ説得力あると思うんですけど。お、聞きました、シバーナ1位 T マイケルさんに。 T マイコ、個人的にはバフだとおっしゃってました。おー、バフですか。使いやすくなった。まあまあ、今ってドラゴンが結局4体湧かないことも多かったと思うんですよ、うん、そもそも3体しか湧かないとかで、結局ドラゴンも絶対取れるものでもないですしっていうところで、まあ、ドラゴンじゃあ全部取れなかったシバーナは後半何ができるのかっていうところはあると思っててまあそれが別にドラゴン取らなくても、まあ、できるってなったんで。そうね、こう、まあ、ファームしてても後半レイトスケールっていうところは結構高くなるのかなと。でここの辺のね、まあね、でも100スタックで1個なんで全部上げるのに400スタックというところで、何分になるのかっていうのがちょっとね想像しにくい。そうですね、で大事なのが3スキルの強化確定ダメージになるっていう部分なんで、300っていうのが一つの基準かなと思います。そうですね、300がパワースパイクになるってなると、この大型モンスターっていうのが赤バフ青バフだけかな、グロンプとかも含まれる。ね、グロンプとかも含められる。だから1キャンプ8スタック、うん、あーってなると、じゃあ4分までで考えると、あ、5分か、5分までで考えると一応2周できるんですね、カニ取りつつ。はいはいはい、はい、ってなった時に、1,2,3,4,5,6 の12プラス1の13体は狩ることができるんですね、あの最速でもあると。まあそうだね、13キャンプで言ったら超最速でもあると、でもあると、キルスタックが、84、ん違う、13で104か、うん、結構ある、100超える100超える、うん、なんで1スタックは獲得できるかなと。そうね、っていうところで5分に1回を確定でこう上げれるので、こう15分っていうところは、まあ大体300、このまあキルアシストがそこまで発生してない、ドラゴンキルできなかったとしても大体15分でこう解放できる。早ければじゃあ本当に12分とか。まあそうだね、あのロマンはあるよね、うん、ドラゴンファイトでドラゴン倒しつつ3キルとかやればもう70ぐらいもらえるから、うん、一気にもらえるんで、そこは結構大きいかなと。なんでバフですね、やっぱ考えても。ただ一つだけいいですか。うん、田中マイケルさん、まあ、C から B に上がったぐらいかなって言ってたんで。あー、なるほどなるほどなるほど。結局ね、こう芝生の弱さって、あの5分までに試合を動かせないことだと思うんですよねもうなんで、B です次行きましょうか。次行きましょうか。 B ということで B で、はい、でシンジドがね、こうクリスタルセプターが強くなったというところでナーフされました。はい、嬉しいです、最高です。こいつも一番嫌い、もう本当に本当に強いんでね、これ。まあ弱くなりましたよってとこです。で体力が40減ったんですけど、シンジドってやっぱり使い込んでる人じゃないと、その序盤のレーニング、レベル1とかレベル2のレーニングって結構苦しいんですよ。でもっと言うと4とか3とかもきつくて、40ってそこまで多くないように見えて、シンジドにとってはかなり痛いんじゃないかなと思ってます。なるほどなるほど。強靭のポーションもとんでも25秒もあったんですね。高すぎですね。ちょっとゆっくり、おじいちゃんなんでね、ゆっくりしてもろて。ゆっくりしてもらいましょう。はい。で、次、テイモですね。テイモリミニリワークですと。はい。で、まあ、大きな、まあまあ、ちょっと、まあ、書いてありますけど、ちょっとね、軽く見ますか。1個ずつ。そうですね。でも、目つぶしダークのダーツが射程長くなりましたって言って、まあ、0.5 なんでそんなに変わりません。はい。でサンスキューのコロンってなるやつがちょっとバーフかナーフかちょっと微妙なとこ。そうだね、微妙なとこだね、うん、微妙なとこで、この毒キノコが一番大きいかなと思いまして。はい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 、そうキノコって爆発した後にその後水たまりがあって、そこ歩けない歩けないってなってたんですけど、
それがなくなりますと。なくなります。でその代わりあのトラップを踏んだ人は確定で、結構大ダメージを受けるっていうものになったんで、まあ痛いよね、だいぶ全部受けるってなった、痛いっすね、痛いっす、まあ、痛いんですけど、うん、誰が使うのかっていうところはちょっと、まあそうですね、まあアラームにでも変え、うん、あの住んでいただければと。そうです、はい、アラーム、ティモ戦の方すみません、ちょっと使用感ちょっと強くなったか弱くなったか教えていただけると幸いです。はい、ありがとうございます、お願いします。ありがとうございました。あ、はい、でツイステッドフェイトのこれは調整ですね。調整ですね。で調整というところで、ADTF が増えてたので、APTF に戻しましょうというところで、はい、基本的に変わりました。ただこれ、5% 上がってるじゃないですか、ワイルドカードが。うんうんうん、これちょっとだけ数値計算したんですけど、うん、ロッドウェイジス、リッチーベイン、ラバドンで、ロッドウェイジスが完成してるって仮定すると、だいたい450ぐらいあるんですよ、魔力が。おぉ。ってなると、ワイルドカード 5% なんで、だいたい 22.5 威力が上がってるんですよね。ただ、その分、攻撃力も、低くなってるんで、うん、AP フェイトが、まあ、バフかと言われたら、まあ、バフだけどそこまで大きいバフじゃないっていう。あ、そうね、まあ基本だってどっちにしろこの AD の値も多少入ってたから、殴るしね、ちょっと。ああ、じゃあナフですだからまあこっちの方、こっち結構大きいんでナフです。はい、ナフされました、ツイセットフェイトさんは。さよなら。まあ、ただナフとは言われつつもアルティメットのクールダウン後で説明しますけど、全部短くなってるんで。ああ、そうですね、確かに20秒、レベル1で短くなってるんで、ちょっとそこはどうかなと思ってます。はいはい。でバルサミコス、バルサミコス、バルサミコスはナーフされましたね。え、あ、本当だ、ナーフって言っていいんじゃないかな、これは。ごめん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 、あれ見てなかった、最後の数値見てなかった。12秒になったんですけど、ね、あ、そうなんすね。俺、待って、これナーフっていうのも言いにくいか、難しいね。結局だってまあ急ってか言うて、まあバルサが一番強いタイミングって、まあ、急の、まあ、スキルマックスタイミングだと思うんで、まあそれが確かにクールダウンちょっと短くなってんのはしんどさはあるんですけど、まあでも、まあ、CD をめちゃくちゃ積むんですよね、バルスって。はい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 。まあじゃあ40積んだとして、まあ大体クールダウンってまあ10秒からまあ6秒になると思うんですけど、うん、12秒だとまあそのクールダウン削減率っていうのもね、まあ、上がりますから、まあ 1.2 秒ぐらいしか変わんないですよね、正直。なるほどなるほど。なんでそんなに変わらない気もしてきたけど、でもニスキがバフされてるから。そう、ニスキがバフですよね。どうなんだろう。なんか通常攻撃ビルドがこう弱くなってたから強化したいっていう調整なんですけど、うん、個人的にはもしかしたら AP バルス、あー、まあそうね、なのが流行るんじゃないかなっていうのはちょっとワンチャン思ってます。うん、確かに AD で使うよりは AP の方が強いかなっていうふうには思いますね。まあ、自分もAP バルスの動画出してますので、よかったら見てみてください。はい、AD バルスもね、AD バルスもちなみにでもルルとか弓とかで合わせて王剣ハリケーンとかで行くビルド結構強いんで、そう、意外とでも自衛スキルがないと、自衛してもらえるスキルがないというさすがに使えないレベルではあるんですけど、はい、でもまあ今回エンチャントでね、また説明するんですけど、守る ねエンチャントが増えたんで楽しみにしてください。はいはい、よろしくお願いします。あとその場合は AD の場合はゴーストエンチャント、ゴーストのスペルをおすすめします。はい、はい、次、はい、ベイガーが、ちょっとナーフされました。はい、次いきます。はい、もともと別に強いと思ってないんでベンチです。はい、ベンチです。でウコンヌウコンヌが、あ、バフザス PC ロールと同じですね、壁を3スキルかな、3スキルで壁を抜けられるようになりました。はい、でこれ結構大事で、集団戦とか起きるときにドラゴンファイトじゃ起きますってなったときにウーコンだけドラゴンピットの裏から入ったりもできるんで、はいはいはい、このバフは結構めっちゃでかいと思います。シンプルに変更これだけだからね、バフだからね、ただの、うん、これはバフです、うん、めちゃくちゃバフだと思います。逃げスキル、逃げスキルにも使えますし、ね、はい、で死んじゃおさんの1スキルがちょっと短くなりました。はい、はい、ありがとうございます。ナフです。え、短くなった。うん、ちょっと長くなった、ごめんなさい。はい、OKOKOK、ナフです。はい、まあ、信者さんは強すぎるとすぐOP になっちゃうので、それぐらいがちょうどいいかなと思ってます。ね、はい、で、次ですね、まあ、これも、まあ、こっそり書いてますけど、めちゃくちゃでかい調整になってまして、そうですね。うん、大体5秒から20秒短くなってます。しかもこれ、全チャンピオンですからね、うん、おそらく。すべてのって書いてあるもんね。ちょっと見ます、この。
モードアーリとかも序盤やっぱレベル1タイミングは結構10秒とか流されてる、短くされててっていうのが多いですね。で大きいのはやっぱあのクルダン長い系、そうだね、100秒超えてるやつらですね。このアムムとかカビルももう短くなりすぎて、ね、20秒だもんね。うん、これまだす。あとイブリンとかも、あと TF ガリオ、この辺もガリオだったりも大きい、はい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 、あと何ですかね、ジャーバンはまずいっすよ。ジャーバンは皆さん、ジャーバンのウルトを短くしちゃいけません。最強になりますわ、こっちか、ADC からして、うん、いやマジで強いのよジャーバンのウルト、早すぎ。あとはあの長い系、あ、ケイルとかケネンも短くなってるんで、これは大きいっすね。あとセラフィンとかも短くなってます、めっちゃ20秒ぐらいかな。やっぱガリオとかアムムとかケネン、セラフィン、このあたりがやっぱりウルトがないからちょっと集団戦できないかもみたいなことが多かったんで、それがなくなるって考えたら結構大きいなと、うん、そうっすね。やっぱ4分から5分にあのドラゴンとかあのオブジェクトが湧くのが長くなって、結構ゴレベタイミングとかで仕掛けることが多くなってたと思うんですけど、あ、そうね、そうね、それがよりしやすくなったかなと思います、はいはいはい、なんか今までだとやっぱゴレベタイミングでウルト使ったら、まあ、大体のクールダウンってみんな、まあ、プロって覚えてて全員全部、そうね、そうそう、だからセラフィンとかだと110秒だったかな、確か長いって長いよっていうのは分かるね。そう、120秒かで、あって2分ないからっていうのを気にしてたんですけど、そこが短くなったんで、ちょっとこれは僕たちも一回覚え直さないといけないかなと思ってます。はいはい、ありがとうございます。剣も20秒短くなってます。すぐ飛んでいきます、はい、で皆さんもね、気になった方はこの辺詳しく見てみてください。はい、はい、でなんかこれもちょっと短くなった系が多いです。ディレクトンが短い、ディレクトンのアサスリベンレンガが短くなりました。はい、以上です。以上です。で URL がいろいろあります、はい、ま見といてください。はいはい、アイテム追加されました。はい、これは大きいっすねマジで。いやこれはでかいマジで。でも選択肢が増えるっていうのはやっぱ面白く、ゲームが面白くなるね。一番面白いからこれが。そうで、じゃあちょっと見ていきましょう。はい、行きましょう。これテンション上がるね。マグネトロンエンチャント、マグネトロンエンチャント、はいはい。で基本どんなものかと言いますと、まあ、読んで字のごとくであるんですけれども、味方チャンピオンの方までちょっと寄っていって、その近くにいる敵チャンピオンにタウントを付与できるんですよね。そうですね。そう、ただ射程2なんでこれ。僕の記憶が正しければアリスターの1スキルが 1.75 なんですよ、うん、なんでアリスターの1スキルよりちょっと広いかなぐらいの、うん、なんで基本的にこのこっち側、まあ、この射程5以内の味方チャンピオンに移動するっていうのは、まあ、割と移動使いやすい。これブリンクスキルとして使えるからね、うん、そうだから、まあ、サポートとかが積んだりしてこうエンゲージした後に味方まで下がるとかいう使い方ができるんですけど、うん、この射程に以内に最も近くにいるチャンピオンにタウントってのが結構難しくて、はい、基本的にこう ADC とかを守るようになりますね。うん、かなと。アサシン対策になるかなと思ってます。うん、まああとはなんだろうな、なんかこうエンゲージプラス一人が突っ込んでくる構成とか、まあ、だからアリスタヤソーとか、うんうんうん、でアリスタがやってヤスオが近くに来たタイミングで、その、ね、ノックアップが終わったタイミングでこのスキルを押すことによってより長く拘束できるとかねみたいな、そうっていう結構いろんな使い方ができるんで、この辺の使い方に関してはね、僕らも動画作ってあげようと思いますので、皆さんぜひぜひお待ちくださいませ。うまいねまあ、であと、まあ、マーシーと喋ってたんですけど、やっぱアサシンゼドとかアカリとかがいるときにこう ADC 守りで使うのがいいんじゃないかなっていうふうに喋ってました。そうですね。はい、じゃあ次見ていきましょう。はい、はい、でリパルサーエンチャントというところで、射程 3.5 以内の敵を 3.5 ノックバックすると。これがね意外と、さっきのマグネトロンエンチャントは、うん、そのアサシンのピールに使えるって話だったんですけど、リパルサーエンチャントはどっちかっていうと、うん、それ機動力のあるアサシンではなくてファイター系のピールに使えるじゃないかなと思ってます、うんうん、そうですね。やっぱこの、まあ、ファイター系のピールプラス、あとはまあエンゲージのプラスアルファっていうところで、まあ、だからここはまあエンゲージとして使う場合っていうのはやっぱフロートベルトだったり、はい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 、どっちがいいかガゴストだったりとかとちょっとそことは相談にはなると思うんですけど、まあ、面白い使い方がそのビーマシンさんが言ってくれたファイターに対しての回答というところで、これ ADC でもワンチャン使えると思ってるんですよね。ワンチャンあるねマジでそう
やっぱ ADC ってやっぱ、ファイターのじゃあリベンだったりレネクトンだったりダリウスが突っ込んできましたってなった時にフラッシュを吐くとかしかなかったわけですよね、うん、今までフロットベルト押すとか。そうね。に対してこうノックバックできるんで、特になんかレネクトンとかブリンクした瞬間にこうリパルサで弾かれちゃったらもうああもう動けない動けないってなるから、うん、そうですね。だからレネクトンの1個目にね合わせたりとかするとレネクトン2個目のブリンクなくなったりとかもあるんで、これ結構面白いなと思ってます。あとはプロトベルトがね、まあ後々言うんですけど、うん、ちょっと高くなったということでこのアイテムは500円なんで、そういった面でも需要が高いんじゃないかなと思ってます、うん、そうですね。あとね、まあ、軽くこれもエンチャンターでも持てるかなと思ってて、はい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 、あ、まあエンチャンターもね、だから、そうだから特にジャンナとかいいんじゃないかなって個人的には狙われちゃうからね結局ね、うん、エンチャンターもそう、まあ、ルルとかで持つのはどうかなと思いますけどはい、まあ割と使い方はいろいろできるかなと。であと僕が一番気になったのは安を乗るとはこれでは使うことができません、まあ、ロマンはまあ見せないよと、うん、はい、これもねまた配信とかでどんどん使っていきますので、はい、よかったら見に来てください、はいはい。であとベールエンチャント、これもまたニューエンチャントね、おもろいね、おもろいね、これこれスペルシールド付与できるんですよ味方に。でも自分にはできないんですよ。そうなんでサポートが積むしかないアイテムというところで人に委ねるアイテム、これ ADC とかキャリーがう、うん、結構まあやっぱルルとか弓とかになるかなと思ってて、はいはいはい。でルルとかいう意味でなんかシャドウとかリディウムとか持ってた人もいると思うんですけど、まあ、その代わりに回復はリディウムだしみたいなとこあったと思うんですけど、やっぱね、なんだろう、レオナのアルティメットとかね防いであげたいと思うじゃないですかやっぱり。まあベダ強いなるねこれサポート、俺すごい嬉しいわ、うん、これちょっとこれ本当にうまいサポートは使えるやつだと思います、まあ、ただソロ級においてこれちょっと難しいかなと思ってて。そうですね、まあ一人だけなんでね、うん、そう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 、なんでこれはまあディオとかの方がまあ使いやすさはあるかなと個人的には。まああとはやっぱり守るべき存在がいなきゃいけないんで、うん、ハードキャリーがいた方が、ね、まあ例としてはやっぱベインとか、うん、ファイターのねジャックスとかもね、ちょっと変更でどうなるか分かんないですけど、まあ、ハードキャリーのチャンピオンなんで、まあそういうファイターでレイト、うん、後半強いチャンピオンに、まあ、これ最初にちょっとこれあげるからちょっと突っ込んできてよっつって、うん、そういう使い方も、まあ、強いんじゃないかなと思います。そうですね、まあでもね、ユーミはね個人的に100発もんじゃないのかななんて思ってますやばいね安いしね、乗った味方をね、そう最強だと思うんだよなまあ動画にしようかね今度ね。あ、動画にします動画にします。リパルサーとペール積んでみたという動画撮ってみたいと思いますはい、はい、次スイフトネスブーツがちょっと変わりましたね。これはまたね、変わったけどね、変わったけどね、誰積むんだろう、まあ、やっぱり ADC からしたらなんかグラナトス、マーキュリー、忍者旅、スチールプレート、スチールプレートとかの方がやっぱり魅力的に感じちゃう。そうね、それに勝る能力はこれにはないかなと。やっぱそのやっぱまだスローに対してもつきつつならまあまだ分かったんですけど、はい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 、こんなにいらないかな。まあ積んでジン・ベインかな、あとアッシュもワンチャン、はいはいはい、ぐらいかなと思ってますけど、まあそれでもまだ他のブーツの方が強いかなと思ってます。そうね、まあセナとかもあるかな、まあまあまあでも、うん、そう分からんな。でもこのクールダウンがこれ60秒なんですよ。はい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 、そうちょっと長すぎ。あー常にじゃないんだ。そう、常になら積めるなと思ったんですけど、これ60秒に1回しか発動しないんで多分あの僕のでもそのあれ表記こっちのことなのかな、あの移動速度上昇どっちが60秒だったのかな、自分のまあ見間違いかもしれませんけど、ちょっとあーそっちかもしれない、はい、下のかちょっと下見つつ今ワイルド人確認しておきます。はいはい、でフィンブルウィンター、はいはい、カルマに積むのはやめてくださいってことですかね。まあそれでね、ソナとかとはソラカかな、うん、まあその辺だけなんで、うん、もう正直変わらんす、変わらない、うん、はい、じゃあガゴストこれも結構変わった、ガゴストも変わったね、うん、そうですね、これまあ大体体力今までが自分の HP に応じて HP が上昇するみたいな感じだったんですけど、
それが最大体力の 30% に当たるダメージを吸収するシールドを獲得プラス、まあ、味方チャンピオンが敵チャンピオンが3体以上いる場合は 100% 増加するというところで、これはまあちょっと、うん、だからちょっと難しくなったんですよ。その最大限生かすためにはシールドが4秒かけて減っていくんで、うん、ただそうですね、その HP 前の仕様だと HP が上がるって感じだったんで、最初に使わないとなんていうんですかね、 HP が上がらなかったって言ったらいいのかな、うん、けどこれはあのシールドなんでいつ使っても同じ値のシールドを獲得することができるんで、まあ、ミリ、そうですね、ミリとかの時でも使える、いい変更だと思います、うん、僕は。僕みたいなね、このあんまサポートやったことない人ってこうガゴストいつ押しゃんやねんってなってたんですけど、割と使いやすくなったかなと。もう、まあ、まあ、言ってしまえばいつでも良くなったからね。うん。で、あとちなみにスイフトネスブーツ、あ、フェアブーツですね。あの、これ、クルタート、クルダイム書いてませんでした。すいませんでした。申し訳ありません。はい。はい。じゃ次いきます。リフロットベルトが高くなりました。はい。つい。はい。つい。悲しい。サポートは特にね、フロットベルト。多かったから僕もよく選択してたんで、これはちょっと苦しいっす。はいで、はい、ハルブレイカーナーフされました。はい、最高最高。遠隔チャンピオンが積むときは減りまーす、はい、ってことで、コウキとかまあまあ、まあ、ジェイスで積むな積むなまあでも結局ね、まだね、レンジじゃない、あのメレーは強いんで、今世界大会があったら、まあ、ミッドリベンがいっぱい出てくるんじゃないかなと個人的にはい、思います。そうですね、はい、はい、順番もぐちゃぐちゃですけど、はい、クイックシルバー QSS、 これはねもう別アイテムとして考えてもいいレベルで感動しました、うん、感動しました。先ほど、検証しており感動しました、感動しました。皆さん、ベイングローリーをやってる方いますでしょうか。はいはい、反射ブロックが帰ってきましたというところで 0.5 秒間何にも行動阻害受けなくなります。ただ 0.5 秒なんですいやね、さっきね、マルファイトウルトを防ぐってのやってみてたんですけど、2人で結構難かったっすあのこれできる人はあのフラッシュで反応できますまあなんで、まあまあでも前と同じような使い方はできるんで、そうですね、全然詰めるかなと思ってて、はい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 、ゾーニャとかより僕価値はね高くなったかなとワンチャン思ってます。800円のままですしね、まあ、これ、うん、そう、これって別に決め打ちでもいいんですよね、反射ブロックって。はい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 、反射ブロッククイックシルバーエンチャントって怒られろ。だってだって別にその自分がじゃあ前出たタイミングで今撃たれたらやばい時に押しとけばいいだけなんで、そうですね、ベテランの使い方ですね、そう、それは。そうなんで別にめっちゃ強いかなと思います。はいはい、でも個人的には0秒サッシュができなくなったんで悲しいですできなくなったわけではないけど、できなくなったわけではないな、難しいというか、なんかちょっとな、ちょっとな、ちょっとビタ押しだもんな、それも。ビタ押しじゃなくないそれみたいな、そうで。ちょっと前に押してないみたいな、なのが悲しいです。はい。はい、次。で、シャドウなくなります。さよなら、さよなら。これ悲しくない？いやー、なんかさ、うん。やっぱ明かり対策とか、明確に、そうね、その使い方があったエンチャットだから、ちょっと寂しさはある。本当にだからもう明かり取られたらリーシンとかルルとか取らないと、あ、そうだね、うん、まずいよっていうことかなと思います。あと僕セナで毎回シャドウ積んでたんで何積めばいいのかもわからなくなりましたセナ使うのやめよっか、セナ使うのやめよっか次、はい、次ステイシスエンチャント切り替えこれね、まあもう世界大会とか見てもらったら分かるんですけどね、うん、もうステイシス、ステイシス、どれだけステイシスうまく使えるか選手権みたいな集団戦ばっかし、本当にそれな。てかもうね、ステイシスはね、なくしていいと思う、俺もなくした方がおもろいよ。まあ個人的には、うん、まあまあどのチャンピオンでも詰めるっていうのが正直うん、うん、って思ってるところではあるから、まあまあちょっとでもそれが1000円になって緩和されたのなら嬉しいなとは思ってます。まあ個人的にはこれね1500でもいいかなと思ってますはい、1500にしましょう。じゃあブーツで2500円使うの？そう、いやそれぐらいの価値あるでしょステイシスもう全然あるでしょアイテムに。だってあ、はいはいはい、うん、あ、うん、あ、はいはい、はい、どうぞどうぞどうぞ。いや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 、いいっすよ。あ、いやいやいや、じゃあいいっすかはい、制服者いきましょう。じゃあいやー次行くんですね次行きましょう
まあ、とりあえずライオットの、方見てましたら、あの静止戦車と、クールダウンを長くするか、お金を1500ゴールドにしてください。はい、次キーストーン、はい、征服者、俺も変わりましたね。まあだいぶなんかもう仕様が変わっちゃってるんでね。そう、これどうなんだろうと思ってて、ちょ、なんかどう思いますこれ。なんかまあスタック数がね、スタック数が上がったことによって、まあ、増加が上がっ、あの最大攻撃力とか最大魔法ダメージが上がったっていうのは、うん、まあ一応バフなのかなとは思うんすけど、うんうんうん、イカアダプティブとバンプ、オムニバンプ、うん、どっちが強いかって言われると、まあ、個人的にアダプティブだよね。まあ阻害っていうね、回復阻害っていう、うん、あれがあるから、ね、アダプティブダメージの方が強いような気は僕もしてます。そうで、こういうのが結構刺さるチャンピオンって今リーサルの方が相性良かったりするんですよね。あー、へえ。そうだから、イレリアとかですね、だからイレリアとかで、あの征服者でオムニバンプがあったらやっぱ強いんですけど、はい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 、ね、やっぱ序盤のファイトとかそれこそ強いとはいえ、でもやっぱそれでもリーサルの方がやっぱ中盤以降のキャリー力ってとこがあると思うんで、うん、うん、まあ個人的にはどうかなと思ってます。よりちょっと征服者使われなくなるのかもなと。そうですね、まあ、ただとはいえ一応、まああのオムニバンプがあんま詰めないキャラとかもいると思うんですよね、 ADC とか使ってると。はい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 。それで 5%、 まあでも 5% もらいにこれ積むかって言われたら、まあギルティーなとこありますよね。うん、ちょっとでも重傷積まれたら 3% やからね。まあーんってとこはあります。うん、まあ、ちょっとここに関しては強かったら動画にしよっか。動画にしよっか。征服者最強っていう動画出します。はい、またリベンとかね、もともと征服者のやつらは、まあ、ダメージ上がなくて、次オムニバンプ上がっても強いかなとも思うんで、うん、まあまあその辺はもともと積んでたやつらは割といいかなと。はいはい。でフリートフットワークがなんかうっかりミスしてたというところで、うっかりさんね、なんかちょっと回復するようになったのかなこれ。まああれかなの書き方的には、うん、どうなんだろう、なんかよくわかんないよねこれ。まあよくわかりません。はい。なんか元になんかちゃんとなりましたってところで、まあ間違いがあったということで、まあ変わらないということでいいですかね。うん、はい、じゃ次アグイギ、これもね強そうだよね。これいや、これ強そうマジで。だってメレーで持った時めっちゃ強くない？シンプルにだって攻撃力の分と魔力の分上がったっていう。うん、でももともと特にトップレーンなんかはレーニングの強さを求めて悪役にするみたいな、ね、フィオラとかカミールとかで悪役積むっていうのがあったんで、うん、まあ、結構選択肢としてかなり有力な OP ルーンになるまであるよねこれね。そうですね、それこそテナとかも強くなりますし。ああそうだね、うん、だしワンチャンこれねエズとかでも積んだろうがいいなと。タンクエズ、悪劇フローズンハートタンクエズ、悪劇心身調整、あの悪劇中反対吸血心身調整やろっかっていうのね。そう、はい、あのじゃあマナムネアイスボーンとか積んでやってみたいと思います。はい、はい、そうするとあれか、攻撃力低すぎる。まあいいか、まあいいか。はい、次ラーケンスレイヤーということでバフされました。めっちゃこれはね、まあ、ダメージもバフだし、なんか何やらね、うん、追加効果があるということで。そうなんです、追加効果というか、まあ追加で、通常攻撃時効果になったんですよね、ここが。つまり？俺大きいですと、だからオンヒット系のスキルが全部クラーケンスレイヤーが乗るようになりましたというところで。具体的に？エズリアル、エレリアあたりが。まああとセナとかもかな。はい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 、セナの1スキルもあれそうだっけな、確かここ今のうちに検証しておきますね。で、あのエズリアルって本家では征服者とか積まれなくて、なんだっけあれ、2発殴ったら3発、2、3発殴ったら強いみたいなルーン使われるんですよ。エイルブレード、違う、プレスアタック、プレスアタックっていうのが、あの
選択されるんですけど、それに、で、しかもそれは、違う。それは、なんつったらいいんだ、クラーケンスレアか、普通に。本家のクラーケンスレア相手は背中も積んだりするんですよ。はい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 。なんで、もしかしたらこれ結構選択率増えるかなと思います。合図とかもクラーケンスレアいけますし、背中もそれこそいけるんだったら強いかなと思います。確かに強そう。うん。うん、で、しかもダメージも後半バフされてるんで、やっぱ今までのクラーケンスレアって序盤強くて、中盤終盤は、征服者とリーサルテンポにダメージ、DPS 負けてたところがあったと思うんで、そこが改善されたかなと思います。はい。はい、ありがとうございます。次いきますか。はい、行きましょう。ブルータル。ブルータル。ブルータルが、ああ、なるほどね。まあ、弱なったと。うん、弱くなったのか。弱くなったね、これは。うん、通常攻撃だけになっちゃいましたよっていうところですね。で、しかも、チャンピオンに対してしか、発動しないということで、まあ、ジャングルとかの回る速度は落ちましたよと。そうですね。なんで、結構、今までジャングラーはね、こうブルータ積んでたりしたと思うんですけど、まあ、変わるかな。プラス、まあ、ADC もこれでハンター吸血の方が強くなったかなと思います。はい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 。もともとハンター吸血結構選択されてる方多かったと思うんですけど。はい。はい。増えるかなと思います。あと、すいません、今、検証終わりました。セナの1スキルでもクラケスレ発動しますので、セナ、クラケスレありです。ありです。悪撃もあるよ、だって。いやー、それで、それはな、確かにどっちがいいんだろう。これ難しい、ね。クラケンスレイヤーって、マジで気づいたら、なんでダメージ出てんのみたいなこと多かったんですよ。で、通常、今まで通常3発は重かったんですよ、セナに対して。そうだね、通常3発は。2発は打つけど、通常9、通常1スキ通常やってたのけど、3発がむずかったってとこもあったんで、やりだなぁ。これはでもちょっと使用感で決めたいと思います、今後。はい。はい。じゃあ、ジャングルの、はい、次いきますか。はい、ジャングルの調整ですね。はい、ジャングルの調整というところで、はい、スマイトが、炎上ダメージが増えました。まあ、これ先ほども言ったんですけど、ブルータルでの、ジャングル速度が落ちたから、まあ、それはさすがにちょっとかわいそうだということで、ね、まあ、その分、ジャングル借りやすくしようっていう変更ですね。そうですね。グロンプとかも、赤バフ、青バフも弱くなってるんで。まあ、ただ、こうね、レベルアップごとの体力ってのも増えてるので、まあ、後半は一緒になるかなと。まあ、でも後半特に変わんないか、そんなに増えたとて。うん、まあ、後半、序盤、ブルータルの影響が出る序盤を、まあ、借りやすくしたって感じですね。そうですね。まあ、なんで、そこまで変わらないかなと思います。うん、で、これ、タワープレートシステムというところで、まあ、結構ここも大事かなと。これも、まあ、変わりそうな感じでするね。うん。そう。で、ここ、まあ、大事なところで言うと、ここですね。タワープレートの持続時間が高級から6分半になりました。はい、6分半まで、はい、ちょっと6分半になりました。で、次に大事なのがドラゴンデーのタワーの物理防御がなくなりました。はい。で、その代わりにタワープレートに、あれが入ります。下の方、もうちょっと下かな、もうちょっと下かな。そのプレートの防御力ってとこ、それプレートの防御力、そう、これにプレートがついたので、実際タワーは硬くなりました。そうですね。6分半までは。6分半まで硬くなりました、結局。そう。なんで、今まで4分まで硬かったのが、6分半まで硬くなります。はい。まあ、っていうのも、やっぱ5分までにね、4分で5レベルぐらいになって、ドラゴン枠までのその時間で、キル取ってタワー折るっていう動きが結構強すぎたっていうので、多分長くなったのかなと。そうですね。はい。で、まあ、タワープレートのね、このゴールドとかは、まあ、こういう変更がありましたよっていう感じで、まあ見といてくださいって感じですかね。そうですね。まあ簡単に言うと、おそらく外側はプレートがある分、多くなって、うん、内側とかインヒビタータワーはタワープレートがなくなって、まあ、ローカルゴールドは増えたんだけど、合計すると、少なくなってる、そうですね、と思います。なんでローカルゴールド、うん、はい、なんで ADC とかレーンで勝ってプレートを食う分には美味しくなったけど、後半なんかジャックスがスプリットしてさ、サイドとかでタワーバキバキ、うん、ね、食うあれあったじゃん、うん、ああいうのは弱くなったって感じですね。あー、なるほどね。一応タワープレート数も5個になってるんでね、うん、折れたら折れるだけ強いなっていうとこあります。はい。で、あとこのタワープレートに関しては、1枚割る場合と2枚割る場合で硬さってのが変わるので、多分どんどん硬くなるっぽいね。そうなんで、そこのとこ気をつけてください。はい、はい。で、あと、まあ、みんなで折ろうとすると硬くなるよって書いてます。それが6分半までになったと。なんなら
もう5台で買ったらもう350やからね、もう無理よ。まあでもそれもナブ入って250だけど、それでもクソ硬いからね。まあね、全然それはある。はい、次トリンケットワードで、あれですね、これまあジャングラーがどこかな、これまあトリンケット変えたら元のトリンケット消えますよってことですよね。そうですね、だからピンクだかな、これだとピンクのトリンケット置いてから、うん、リコールして黄色に変えますと。そしたら黄色にを置いた瞬間かな、うん、にピンクが消えてしまうっていう変更ですね。うん、まあ一応使用するまでは残ってるっぽいんで、うん、まあ最初にね、ジャングラーさんとかが自分の青バフとかに置いて赤に変えて、赤に、うん、赤トリンケットに変えてみたいにやるのはまだできるかなと思います。はいはい、はい、次エンチャント入れ替えシステムというところで、これねマジ楽だった。うん、えぐい、これなんか200円ぐらいで買えるよね。そう、なんかもう一回売って TP に変えてみたいな、そういうのがなくてもうそれ直接 TP ポチーでいけるから、めっちゃ楽これ本当に。うん、本当に、まあ、ただ楽とはいえ、このクールダウンがリセットされるわけじゃないんで、エンチャント変えた時に。なんですか、そこは。あの、そう、この、まあ、買い替えはめっちゃしやすくなったんですけど、あの TP からTP 使いながら、ステーシスに変えるみたいなのはできない、はいはい、できないというか、しても意味がない。はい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 、はい。ようになってますので、皆さん、はい、そこはお気をつけてください。で、まあ、これ、本当に、なんか2、300円で変えれたんで、ちゃんと。そうですね。うん、いいかなと。あと、そのクールダウンに関しては、ここに記載れますけれども、エンチャントの最大クールダウンの 20%、もしくは、エンチャント現在のクールダウンの 100%、多い方が採用されます。なんで、ステーシス使ったら2分間変えなくなります。なるほど。で、あと、クールダウン中でも変えようと思ったら多分、20% だから24秒は使えないのかな。はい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 。ふうになってます。気をつけましょう。はい、気をつけましょう。僕そこ読んでなかったです。はい。わぁ。スキン。最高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 。最高最高ですね。ちょっと待って、スターがやば。うわ、神の拳リーシ、これやばいやばいやばい、ここやばいここやばい、え、待って、これ今回やばい、全部ここも全部やばい、全部やばい全部やばいわ。あー、自分じゃあのセラフィーンとラカン買います。はい、じゃあ俺もザヤ買います。はいアクセサリーもいっぱい追加されますよと。あ、そうですね。で、あ、やっと終わった、やっと終わった。はい、ここまで見てくれたね、人にね、こう要約しますと。はい。ここまで見てくれた人に要約した意味ないか。うん。うん、意味ないわ。うん。まあまあ一応ね、いろんなクールダウン、アルティメットのクールダウン短くなったのと、ブーツエンチャントが増えた。いろいろダンパされたってのを覚えて帰ってください。はい。はい。で、配信でもどんどんやりますので、皆さん見に来てくださいね。はい、配信見た方がね、まあ実際やってるところ見た方が分かりやすいかもしれないんで、うん。皆さん来てください。本日あの22時から、LDG 様とね、BC12 は、スクリームを行いますので、公開スクリーム。よかったら見に来てください。はーい、僕も行きます。はーい、じゃあ、それでは、また次回の動画で、あー違う、この動画が良かったと思ったら、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。よろしく、そして Twitter のフォローもよろしくお願いいたします。お願いします。で、ビビマーシーの方でもね、あの短いの上がるんでしたっけ、このあ、もう僕も先に言うときゃよかったね。あ、もうめちゃめちゃ短いの、これ、うん、これ見た人にとためじゃないけど、まあ上げようかなと思ってます、ね、で、チャンネルも載せときますんで、よかったらチェックしてみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。